セミナーに来てくださった皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、今日自然科学は地学という分野やりましたが、皆さん高校では習っていましたか？なかなか取り組んでいない科目分野だったと思いますが、ポイントをしっかりお伝えしましたので、あと試験まで、もう少し頑張ってください。はい、数的判断、いかがだったでしょうかね。今日は図形問題を、やりました。なかなか図形苦手だっていう子がいっぱいいるかなというふうに思いますので、先生方がお伝えしたポイントですね、そこを今一度確認をして図形問題取り組んでいってほしいなと思います。ありがとうございました。